サリーと三条ビリです。今日はウイグルの不思議な美人になる方法を教えたいと思います。それはオスマーです。サリちゃん、オスマーって何？植物を絞って眉毛に塗るの？そうだよ。じゃあビリちゃん、オスマーの色は何色？緑！じゃあサリちゃん、最後に一つ問題出すね。オスマーをするとどうなるの？眉毛が伸びたり真っ黒に眉毛がなるんでしょ？大正解。ウイグル人では髪が長くて真っ黒で眉が太くて真っ黒は美人って言われてるけど、日本はその反対で眉毛が細くて薄い人が美人だと言われてるんだって。へー。さて、今日はそのオスマーがお庭にあるから、そのオスマーを摘んでオスマーをしてみよう。ここは私たちの家の庭です。オスマーを摘みに来ました。オスマーは日本でいうと大西に最も近いようです。大西は藍色の原料なので、誤解して顔につけないように気をつけてください。さて、オスマーを摘みよう。どれを摘めばいいの？ここにある小さいのを根っこを取らないように摘むんだよ。根っこを取っちゃうともう一度やるときにできなくなっちゃうからね。これできた。袋。はい、袋。ねえ、サリちゃん、お花きれいだね。なんで大きいのは取っちゃダメなんだろう。お花が咲かなくなるんじゃない？これはいつぐらいから育ったんかな？なんでこれだけ大きいんだろう？同じ年に育ったのに。去年育てたからじゃない？全部去年育てたよ。そっか。去年お母さんが育てた。サリちゃん、ほらお母さんがわざわざこれだけ摘まないで大きくして花を咲かせて、日本にいるウイグル人たちにここでできた種を渡すために育ったんだよ。お花の中から出てくるんだって。これくらいでいいかな？5枚ぐらいね。よく見てください。これがオスマーです。オスマーを摘んできました。これからオスマーをやります。準備するものはオスマーと鏡とお茶碗の後ろと、ウイグル人はピュアレでいいです。あと綿棒です。力いっぱいやらないとできません。待って、オスマーの汁ができました。さて、やってみましょう。前髪が長い人はピンとかで止めてください。せーの。こう綿棒につけて指をポニョキン巻いた。こうやってママやって。何回も同じことを繰り返します。やってやう。そろそろいいと思います。5分間乾かして、そ
それから洗います。洗うときはゴシゴシじゃなくて優しくします。優しく洗ったら多分明日の朝にはいつもより眉が真っ黒になってると思います。ちょっといつもより黒くなってるかな。大成功。さりきぬり先生の勉強コーナーその4。今日はこの前1から5まで覚えた数字の続きで6から10まで覚えます。じゃあ後に続いていってみてね。6あるて7やって8さっき9とこ10オン。じゃあ次は反対からいくよ。せーの10とこさっきやってあるて。じゃあ日本語とウイグル語を1回ずつやってみるよ。6あるて7やって8さっき9とこ10オン。じゃあ次は前の場所からいくよ。はじめは日本から。せーの1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。次はウイグル語ゆっくり言ってみるよ。せーのベーシキウストゥッベスアルテヤテセキストコスオン。さて覚えたかな。最後にもう一度。せーのベルシキウストゥッベスアルテヤテセキストコスオン。これで今日の授業終わります。リクエストやコメント、チャンネル登録もよろしくお願いします。グッドボタン